毒リンゴ姫の大役って誰になったの？それがね。おお、リンゴの中から。私ってば、毒リンゴから生まれた毒リンゴ姫。姫？キャー、なんて素敵な王子様。なんじゃりゃー。落ち着いてカリンちゃん。俺がただのミーハー娘じゃない。文句言える筋合いじゃないけど、吸気しか毒リンゴ姫のセリフ覚えてなかったの。素人神のやつは随分と男っぽくなったな。バカ言わないでよ、兄さん。これは恋？これは運命？ラララ。はい、ご一緒に。